行くっていうのはやっぱり流れを作る仕事だと思うので、まあ、しっかりその仕事は果たせたかなと思っています。まあ、4キロ中間地点前ぐらいで、まあ、集団が大きくばらけたんですけど、まあ、自分はまあ冷静な判断してアイビーリーグの選手と、まあ、篠原さんたちのチームと、まあ、一瞬突きかけたんですけど、まあ、やっぱりこれはちょっと打ち上がってしまうかなっていう判断で、ちょっと後ろに戻っていくか、まあ、力を緩めて、まあ、自分のペースでいけたらなと思って、まあ、そこで徐々に前を追い上げていったって感じですかね。そうですね、東洋大学の、まあ、1区の尾形君と一緒に競り合ってて、まあ、同級生っていうのもあって、やっぱ自分も負けたくないっていう気持ちが強かったので、まあ、ラスト1キロはお互いスパート合戦で、まあ、その影響もあって、まあ、スピードが上がって前を追い上げられることができたんじゃないかなって思っています。僕が故障していた期間、まあ、カンカレだったり、まあ、結構トラックでは主要な大会が多くあって、みんながタイムを伸ばしていったり、まあ、いい成績を残していく中で自分は故障していたっていうのもあって、まあ、自分はそれが、まあ、いい方向に、まあ、ポジティブに捉えられていた部分があって、まあ、こんくらい出せたから自分も頑張ればこんくらいいけるっていうのと、すぐ故障を開けて戻してやるっていう気持ち、そういう気持ちが今につながったのかなって思っています。まあ、大学三大駅伝の初出場ということで、まあ、先日の記録会からも良い流れで、勢いのある流れで来ていたので、まあ、あんまり緊張とか不安とかはなくて、自信を持ってスタートラインに立つことができたので良かったなと思います。まあ、やるべきことはやってきたので、しっかりと楽しんできてというのと、まあ、あんまり考えすぎずに、まあ、楽しんで駅伝走ってこいっていうのを榎木監督からは言われました。まあ、本当に自分思うのは、仲間に支えられてここまでやれてきてると思うので、まあ、そういった、まあ、チームであったり仲間とか同期とかにの気持ちを自分は背負って走っているんだっていう、自覚を持って走ることができて、まあ、いろいろな方々から沿道から声援をいただいて、そういった力のおかげで今回最後まで粘って走ることができたと思います。今日はレースは楽しかったです。初めて走りますか？今日は風は強いね。はい。今日ターゲットはトップ3区間賞、頑張れます。訓練ありがとうございます。やっぱ自分の区間はちょうど1区から3区でとてもいい流れで走りをつないでくれたので、まあ、その流れと思いを一緒に受け継いで、まあ、1秒でも前を追いかけようという思いでスタートしました。監督からは落ち着いていけって言われたんですけど ちょっとやっぱ去年とかもやっぱ躊躇して後悔したとかもあったんで、やっぱ自分は今回しっかり自分らしく行こうというので行きましたね。やっぱ4年生は今年が最後で、まあ、出たくてもやっぱ出れなかったっていうのがあるので、まあ、そういう思いの中で自分がしっかりその出れなかったそういう思いとかを体現して、まあ、こいつに任せてよかったなと思えるような、まあ、そういう走りをしっかりしようと思ってましたね。やっぱ自分は今年はこのチームの、まあ、心の支えになる存在にならなきゃいけないなっていうのは思ってて、やっぱそのためにやっぱ結果もある程度出さなきゃいけないってとこで、やっぱ区間賞を取れたっていうのは、やっぱ今後の後輩たちの支えになる一つのいいきっかけにはなれたかなというのは思います。まずチーム目標である総合3位以内っていうのが達成できたっていうところが1点と、まあ、自分としては区間賞を取ることができたので、すごく安心しました。監督からは前半落ち着いていってほしいとのことだったんですけど、まあ、結構自分が久しぶりの公式試合っていうのもあって、まあ、前に上がってしまって、ちょっと最初そこかなりペースの速く入ってしまったんですけども、まあ、その後もしっかり、まあ、タイムもちょっと落ちてしまったんですけど、まあ、垂れずに粘った走りができたので良かったです。まあ、やっぱり自分がここに来たからには、まあ、しっかり結果を残さなければいけないという責任があるというふうに自分は捉えていたので、まずそこでしっかり、まあ、結果を出して、まあ、応援してくださる、まあ、ファンの方や、まあ、支えてくださる、まあ、駅伝部のチームやスタッフに結果っていう形で恩返しができて、すごい嬉しかったです。
やっぱり自分が編入してきて、新しい環境ということもあって、すごい緊張していたんですけれども、まず最初に、寮であったり小暮であったり、その3年生の同期が声かけてくれて、それですごい緊張もほぐれましたし、一緒にご飯行ったりとかもよくするので、すごい充実した日々を過ごせています。全日本大学駅伝、箱根駅伝もともに総合3位以内入賞っていうのがチームの目標であるので、それを達成するっていうのがまず1点と、もう1点は自分は区間賞、箱根駅伝は区間新記録っていうのを目標にしているので、そこを達成できるように今後とも頑張っていきたいと思います。今回のレースは前半区間の1から5区までの選手が本当にいい流れを作ってくださって、自分もこう自信を持ってスタートラインに立ったっていうのがまずスタートの段階で、前を行く駒澤大学との差っていうのは少し離れていたんですけど、見える位置で助けを受け取って、自分もこう追いつくような覚悟で前半攻めたレースっていうのをした中で、中盤以降前の駒澤さんがリズムよく走って、離される形にはなったんですけど、最低限2位でもらった助けを2位でゴールすることができて良かったのかなと思います。やっぱ同学年の響き中心に本当にこう競り合いというか、本当にいい仲間ができて、夏合宿も競い合って月間1000キロ以上踏んだのが今回の自信にもつながったのかなと思います。自分は今年の箱根駅伝に出走できなくて本当に悔しい思いをして、なかなか自分の気持ちっていうのも整理できなかった部分があって、やっぱその中で2月からケニアの方に合宿に行かせていただいたことがまず切り替えの部分で大きくなったのかなって思います。やっぱり自分は一番の目標として箱根駅伝というのを掲げているので、その箱根駅伝だけはもう逃したくないという覚悟でこの1年間というのは切り替えてやってきました。やっぱりこの出雲っていうのはいい自信につながったので、今回の自信を全日本、まず全日本でもう一度3位以上獲得して、箱根駅伝、チームで3位以上あるいは総合優勝っていうのを目標に頑張っていきたいと思います。